今日ね、ハムちゃんの誰やったっけな、サワーザブロちゃわブリオとブリオとサバゴロとサバエモンですね、いなくなりました。はい、おかげでというか よって今ベイビーたちね2人になりましたね。ちゃうわ、6匹になりまして、あと2匹予約が入ってるんでね、残りで4匹です。皆さん、ブルーサファイアまだ1匹、サバ6しかいませんのでね、よろしくお願いしますね。今日大阪行ってきてね、もじこさんは今日は今寝てますね。これミミちゃんのケツですね。サクちゃんさんどうもです。サッカー大会中止になりました。あ、よかったですね。結構やりままだったんですか。中止になったらもう明日明後日10日は学校になったってことですかね。大会がなくなったということは、それとも休みのままなんですかね。月曜日は、残り6匹ですね。今日3匹もらわれてきましたよ。さくらちゃんはまあ今から出てきますんでね、少々お待ちくださいね。もちこさんも今日ね、サバエモンとブリオと、サバゴロかなが最初サバエモンだけっていう話だったんですよ。あの京都の人なんか他にも人気もらっていただきまして、私の学校はピンチでコロナ感染者が増えてる。あ、じゃあもう学級閉鎖ですな。残り4匹ですね。あのまっちゃんまっちゃんさんにあと2匹もらってもらうんで、あと4匹になると思います。次あずきちゃんとあんこちゃんが行くと思いますね。これ完結して0匹にやったら、ね、やっぱ懐かしの学校行かんでいいんじゃないですか。学級閉鎖とかならないんですか。でも高校って学級閉鎖ないか。中学校とか小学校なら学級閉鎖ね、ありそうですよね。まあ大阪行きましたけど特に何もせず帰ってきたんで、はい、疲れただけですね。まあ寮にいたら確実に移されますね、はい、間違いなく。まあトイレとか風呂とか一緒ですからね、部屋まで一緒ですからね、食事も一緒ですからね、そら移るわみたいな話です。でも5類で普通の風邪と同じになったんで、かかっても自分で治療費払わなあかんし、もうね、いや、もう普通の風邪になってしまったんでね、高校は無理でしょう。学級閉鎖ならんでしょう。
ね、みみちゃん。みみちゃんはね、全然ハムスターなんでね、インフルエンザとかかかりますからね。あ、なんか担任来るって言ってましたね。中止になったっていう連絡の電話が来たんですか。でも学校は月曜日から来いみたいな話ですかね。まあそうなりますわな。今日からちょっと時間短くなるんじゃないですかね。6匹になって、大人10匹で16匹になったんでね、3匹減りましたんでね。この調子であと6匹もね、旅立っていってくれれば。ていうことでどうもです。今日サバゴロとブリオとサバヨンが旅立ちました。大阪で渡しました。なんか京都の人でしたね。なんか待ち合わせ新大阪でしたんですよ。なんか結構なんか見つからなかった。その人何人かに声かけたらしくてその声かける時はバラさんですかみたいないきなり声かけられたけど、バラさんみたいなそんな感じ。普通の20代の女性の方でしたけどね。バラではないです。バラではないですってみんな話しかけられた人結構ビビりますよね。バラです。バラさんですか。バラさんですか。でもたどり着いた時、はいっていうおっさんがいるっていうのもまた笑えますよね。バラさんです。バラさん、はい、バラです。バラです。なんかその人ハムスターマニアみたいなんで、ミミちゃんむっちゃあくびしてる。結構昔いっぱい買ってたらしくて、なんかケージとかいっぱい余ってるらしいですね。お祭り楽しかった。お祭り行ってんじゃ、行ってコロナにかからんか。ああもう祭りのシーズンですもんね。バラですもん、久しぶりに祭りの行こうかな。ちょっと金魚すくいしたいんですよ。なんか金魚すくいもなんか動物虐待とか言って、最近あんまり少なくなったらしいですね。ああ先輩ね、現地してるんですか。
まあでも実家帰ったら彼氏に会えない、だから寮に戻る、いいじゃないですか。でも授業はサボる。いいじゃないですか。でも寮に戻ったらいびきデブ女がいて寝られない。バラダイスはそうですね、まあ待ち合わせの場所が悪いですよね。こう都会の都会だとやっぱ人いっぱいいるんで、ね、どれがバラですか分かんないっていうのありますよね。田舎だったらもういびきデブのせいで全然寝られない。いびきデブちょっと寝るときだけなんか廊下で寝させてんじゃん。ですよね。新大阪の東口の改札口って言っててもう見つからないですからね。まあ、バラダイスも20代女性としか知らないわけですし、バラダイスはなんかいろいろ白い袋持ってますとか青い服着てますとかジーパン履いてますとかいろいろ言ってても、向こうもバラですという40代のおっさんという洗濯バサミで鼻挟んだら鼻筋がシュッとして美人になって、おそらくモテるようになると思うんでやめた方がいいと思いますね。おラファエルさんお久しぶりです。こちらはミミちゃんです。ですよね。やっぱ都会はなかなかですよね。ハムチャンネルさんと会う時もなんかもう毎回会うまでに1時間以上がかかるという感じでしたね。まあでも全部いなくなったらハムチャンネルさんもまた帰ってきてほしいですね。あと6匹いなくなったらね。一応バラダイスは責任を果たしたということで、まあでも最初15匹見ましたからね。サクちゃん明日ハムスター見に行かない、また増える。もうハムスター増やさないでください皆さん。いや可愛いけどさすがに15匹引き取って25匹になった時は涙注射切れそうになりましたね。まあ昔はいっぱいもっといましたけどね。まあでも赤ちゃんたちはね可愛いからもらわれていくんでね、みんなね。いや寂しいなりましたね。もうあと6匹になりましたよ。ブルーサファイアはあとサバ6だけですからね皆さん。まあミミちゃんもそろそろ繁殖しないとね。
今日はブロッコリーしか入れてないんですけどね、怒らないで。ちょっとみみちゃん見えてない。みみちゃん見えてない。みみちゃん見えてない。サワロクどう、いやでもまだこんなみみちゃんの声だ全然ですよ。おそらく全然ちっちゃいですよ。サバロクは3月生まれでしたっけね。ミミちゃんいつ来たん？あんま覚えてない。ミミちゃんはサバザブロを買うときについでに来ただけなんで、ケイコさんハートミーありがとうございます。あまりのなんか可愛さに、サバザブロとの妹なんですけどね、一緒に連れて帰ってきたんですけどね、今では一番人気のハムスターになっちゃいましたね。いつも こっちに住んでるんで、まあいろいろ問題も発生してますね。なんか黒亀ちゃんが目痛そうだったり、まあ、さくらちゃんもさくらちゃんでいろいろ大変ですし、まあハムスターあれちょうどミミちゃんミミちゃん滑落されました。最近ね、よくね、脱走するんですよね、はい、じゃあ捕まえて虫かごに入れときます。ミミちゃん今膝の上にいるんですけど、かわいいですよね。じゃあ出していきますか。出していきますか。見てください、もうこんなに減りましたよ。もう6匹しかいないですよ。あとなんか前までもっとウヨウヨいたのに、こっちにいなくなったケージがありますね。バラデスも映ってますね。こんな感じでね、減っちゃいましたね。多分まっちゃんまっちゃんさんがあんみつちゃんと、これあんみつちゃんですね、あんみつちゃんとあずきちゃんかあんこちゃんもらわれると思われますけど、ノーマルは全く人気ないですね、はい、みんなもらわれていくのはブルーサファイアばかりです。まあでも確かにミミちゃん見てるとブルーサファイア可愛いですもんね。いやでも黒豆ちゃんも可愛いと思うんですよね。ダメなんですかねやっぱね。まあノーマルもね可愛いんですけどね。皆さんノーマルハムスター飼われてる方おられますか。まあいないでしょうね。可愛いと思うんですよね。まあやっぱミミちゃんとか、まあ、特にやっぱバラサ白がいいですね。白玉ちゃんやらね。
かなさんどうもこんばんは。こちらはあんみつちゃんですね。いや美人なんですよ。ななみちゃんになったんですね。美人なのになんか可愛いじゃないですか、これどう見ても。なのになんでか人気がないんですよね。まああとはサバロクをフィーチャーして前面に押し出してついでにあんみつちゃんももらってもらう作戦で行こうかなと。今日大阪行ってきましたけど、あの電車の中暑いっすよね。あんな人がいっぱいいたらそれは暑いわと思いましたね。もうちょっと冷房をガンガンにしてほしいですね。今日新サンダーから電車乗ろうとして、乗ろうとしたら扉が閉まってましてね。小川さんどうもです、ありがとうございます。あと静岡に6匹連れてきますんでよろしくお願いします。扉開かへん開かへんと思って見たらなんか車掌さんがこっち見てて、開かへんね、開かへん開かへんみたいなアピールをしてたらなんか完全無視なんで、え、俺は乗ってはいけないのか、でもまだ発車しない、どうすればいいのかみたいになって、ふと見たら扉開閉ボタンがあって自分で開けろっていう、冷房ついてるから自分で開けろみたいな感じになってましたね。まあ、普段電車乗らないんで分かんなかったですね。まあそれぐらい田舎の電車はね、自分で扉開けないと開かないぐらいの感じですね。おお、達子さんどうもこんばんは。しかも新さんだから新さんだから福知山までは単線ですね。福知山線は線路が1本しかないんですれ違う時待ってますね電車が。都会じゃ考えられないですよね。バラです、大阪いる時ね阪急乗ってたんですよね。阪急はねやっぱいいですよ、あの小豆色のね電車なんですよね。安いですしね。この前久しぶりに宝塚行った時に乗ったんですけど懐かしいと思って、全然変わってないですね、あのデザインもね。ねえアメちゃん、この前もらわれた一匹はサンダーのアウトレットで、神戸サンダーアウトレット
てもらわれていったんですけど、あれもあの子も現地でやってるかな、ブルーサファイアでしたね、名前忘れましたけど。クリジロー起きてきました。多分アミちゃんとかクリジローとか 40g ないんじゃないですかね。ちょっと測ってみようかな、アミちゃん。38、やっぱ40ないですね。まだ子供ですよ。まあ、ちなみにプリプリが88でサバザブロが77、一番軽いモチョコさんで 60g でしたっけ。まだ子供ですね、ちっちゃいですね。でも最近ちょっとちっちゃくなりましたね、もっちゃんもね。フロメちゃんも70何本しかないですからね、あんだけ食ってんのにね、驚きですね。こちらはクリジローです。まあクリジローも元気でやってますね。まあ色が地味ですね。でもクリオみたいにボサボサやないしね、かわいいのにね。誰かもらってくれる人が、まだ現れるんですかね。お、里潤さんどうもです。インドさんどうもです。今日3匹減りまして、サバエモンとサバゴロウとブリオが京都の人にもらわれていきました。あと6匹になりました。いなくなったらいなくなったで寂しいですね。TikTok も一応再開してますね、はい。今日は天気いいんで Wi-Fi の調子もよく、はい。あともブルーサファイア、サバロクだけですね。あとみんなノーマル連中ばっかり残ってますね。どうしようもないですね。もう色で、まあ、可愛いのは可愛いんですよね。まあ、クリオとかはクロマちゃんも可愛いですしね。まだブルーサワイア、ウルサワイアでミミちゃんもサワザブローも可愛いですし、まあブリブリブリンちゃんに至ってはもう天使のような。サワヤもいなくなりました。サバヤもいなくなりましたね。サバヤもは第一指名でしたね。その人、20代の女性の普通の人でした。はい。
まあ、今さっきもエピソードで喋ったんで、その人なんかいろいろ話しかけたみたいで、新大阪駅で、バラさんですか、あなたはバラさんですか、何人か話しかけ話しかけられた人、むっちゃ気の毒ですね。まだ山田さんですかとか吉田さんですかやったらわからんではないです。いきなりバラさんですかって聞かれた人は非常に困られたと思いますね。めっちゃおもろいな。だからハムスターケージいっぱい持ってるらしくて、昨日直前になんかあと何匹かもらっていただけることになりまして、出会い系でもバラさんいないでしょ。待ち合わせ場所行ってバラさんです、バラさんバラさんですかないでしょ出会い系。だいたい出会い系のおっさんは江頭2時50分が言ってましたけど、江頭2時50分は風俗行く時は山田二郎みたいな感じで、山田五郎とかそんな感じの名前になるんで、まあ、大体山田さんなんじゃないですかね、出会い系の時はね。本名は知らないんじゃないですか。ハグーの運営の人は両方どこの誰だか分かってると思いますし、ほんまはあれなんですよ、なんか身分証明書とかなんか確認したりとかしないといけないんですけど、でも犬とか猫じゃないんで、もうそんなんしてませんけどね。だから知らないですよ、結構知らないですね皆さんの本名。本名を知って贈り物をいただくときは本名で届いたりしますけどね。でもアマゾンとかから送ったら別にその本名すらわからないんで、そうですね、マッチングアプリ、出会い系サイト、まあエガちゃん、いや山田っていうら、出会い系サイトとかそのそっち系の話で思い出したんですけど、この前最高裁の判決で出た自称女のおっさんが女子トイレ入れへんから言うて経済産業省で女子トイレ行かしてもらえへんから言うて訴訟を起こして勝ったっていうやつね。おっさん相当やばいらしいですよね。あんま言うたらまだ赤番になるのかな。もうだいぶひどいらしいですね。おっさんなんですけどミニスカートで仕事が行っているらしい。いや確かにそうですね、バルデスはバラですって言いますね、会った時はね。今まで言っても
うちの子供がサバオの子供が40匹、クリオの子供が14匹、54匹、プラスの今回15匹中、もう9匹旅立ったんですかね。ちゃうわ。そうですね。ん？そうですね。9匹旅立ったんで、もう63匹里親に出しましたけどね。まあその度にバラですバラです。まあでももう本当も新幹線の駅のホームで渡して、そのまま新幹線乗ってとか、そういうパターンとかもありましたしね。でも TikToker の人はなんかあれですね、やっぱあの若い人が多いんで、うまいこといかないパターン多いですね。あとはまあインスタの時も、インスタ今やってないですけど、最近そういえばインスタからもらってもらう人いなくなりましたね。インスタ頑張らないといけないですね。クレジロー、クレジローもインスタ頑張らな。暑かったですね、大阪行きましたけどね。まあ34とか5とか、田舎家出るとき33とかだったんで、都会はもっと暑いんで、いやーほんと真夏ですわ。昨日まで大雨やったんですよね。暑いですよね。三宮とかも暑い以外何もないですよね。まあ、三宮だけじゃないですよね。大阪も暑いし、まあ、田舎は田舎で暑いですよね。ねえ、グリジロー。ああ、いえ、じゃあグリジローを借ります。グリジローは本当はあれでしょう、グリジローは寿司ネタぐらいのデカさですね。本当はグリジローは多分あれですよ、あのエナジーバイト食べたいんですよ。ちょっとありますよ。それミミちゃんのブロッコリーやね。まあ暑いですね、兵庫県もね。むっちゃ食うな、ジミ。今日はね、黒豆ちゃんとバターちゃんと、みかんちゃんか、爪切りましたね。バシバシとね、切っとりましたね。クラムちゃんなんかね、いまいちですね。
この子めっちゃ可愛いのになんでもらわれへんねやろな。明らかに栗より可愛いですよね。栗次郎はね、孫ですからね。意外と黒豆ちゃんと絡ましたら面白かったりするかもしれないですけどね。意外と熟女好きな感じもあるかもしれないですからね。まあないわな。ロチコさんどうもこんばんは。今日3匹もらわれていきました。今日サバヤモンとサバゴロウとブリオがもらわれていきましたんで、あと6匹になりました。あと6匹欲しい方おられたら、クリジロー待ってますんでよろしくお願いします。それではクリジロー君は帰ります。ではこちらはあんみつちゃんです。あんみつちゃんももう飽きましたか。ありますか。いや6匹になったら回転が早くていいですね。さあ次は これまた可愛いあずきちゃんですね。あずきちゃんです。あずきちゃんも可愛いんでもらってあげてください。まだちっちゃいですけどね。どうもね。いや3匹ね、京都の人にもらわれてきましたね。ミントさんか、ミントさんはあれですよ、ノーマル好きというか黒豆ちゃん好きやからそうおっしゃいますけどね。あずきちゃんはまあ可愛いから別に家にいてもいいんですけど、メスばっかりですしね。まあ栗次郎はと栗三郎かがオスですね。サバログまあでもクラマちゃんみたいに長生きしそうな感じはしますけどね。こいつらね、3匹減ったら全然違いますよ本当に。はい、もうライブ配信の時間も短縮されますし、さすがに子供15匹大人10匹の時はちょっと涙をちょしょぎれそうになりましたね。いやでも皆さんにいろいろ
餌とか送ってもらったんでだいぶ助かりましたね。あずきちゃんも早く決まったらいいのにね。ゴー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 。あずきちゃんはなあもらわれる見込みないな。なあかわいそうに。かわいいのにね。ノーマルは人気がないですね。あゴールデンハムスター買うようなもんですね。大体皆さん金クマとかね買われますよね。あずきちゃんもね、あずきちゃん別に家にいてもらってフラメちゃんみたいなとかうちのメスハムスターたちみたいに子供を産んでもらってもいいんですけどね。でもクリオはもう孫なんでダメなんでサバザブロしか選択肢ないねないんですけど、サバザブロは全然ダメなやつなんで、なんか白いかっこいいオスとかいないかな、どっかにな。白のかっこいいオス欲しいですね。繁殖力ないんかな、白いオスは。メイブルちゃんとかもね繁殖力なかったですもんね。頑張ってましたけどね。こちらはサバロクです。唯一のブルーサファイアのサバロクです。サバロクサバログはなんか何でもらわれなかったんでしたっけ。背中茶色いからでしたっけ。覚えてないですけど、いいと思うんですけどね。皆さんあれですよね、やっぱポテトチップス食う時やっぱ薄塩を食べたくなるじゃないですか、たまに。まあコンソメとかいろんなね味があるわけですが、でも最終的には皆さん薄塩を食べると思うんですよね、ポテトチップスはね。まあそれと一緒でノーマルなんじゃないですか、皆さんが欲してるのは。実はあずきちゃんは薄塩なんですよ。サバロクはコンソメなんですよ。知らんけど、毎日カラムーチョ食えないでしょう皆さんね。カラムーチョばっか食ってたらわけわからへんなっていくんで、まあ例えば柴犬買おうかなと思ってもなんか普通の色よりなんかちょっと豆柴的なやつとか、色の黒い黒柴とかなんかちょっと違うの欲しいんですよね、人間ってね。
サバサブ、サバサブローはもうただの役立たずですね、あいつはね。まあ今から出てきますけども、あいつはもう役立たずにも程がありますね、はい。まあ嫁さんできないでしょうね。もうちょっとなんか頑張っていただきたいと思います。でもやっぱ練習しないとねダメなんですよね。まあ、あずきちゃんとかと練習してね、もらったらいいと思うんですよね。まあ7月いっぱい募集して決まらなかったら自分で買うことに してるんで、まああずきちゃんが妊娠とかしてしまうと あずきちゃん里親になるかもしれない、里親さん家行くかもしれないんでね。来月ですね。でも今年の夏はなんか海とか行きたいですよね。ハムちゃんと一緒に海行きたいですね。ハムちゃんと一緒に砂浜で潮干狩りしたいですね。サバサブロ、ミミちゃんもミミちゃんでなんかクリオと仲悪いし、クリオは今一人で頑張ってるんですよね。もうクリオもね年ですからね、やっぱ今からサバサブロに頑張っていただかないといけないんですけど、なんかどうもいまいちな。でもワンチャンまだいけそうな気はしますよね、サバサブローね。まあ無理かな。どうぞ。アドリちゃん可愛いね。可愛いのになんで。いや、うちの黒豆ちゃんベイビーとかもそうですし、いっぱいノーマルハムスターいましたけど、もらわれていきましたね。そう思うとやっぱプレミア感がないよね、君たちはね。クリオの子供とかサバの子供やったらもらわれるんだよな、知らんけど。まあそれかむっちゃ赤ちゃんとかの時やったらね、松坂さん時もなんかノーマルのちんこいやついましたけど、松坂さんが育ててたちんこいやついましたけど、一緒にもらわれていきましたね。
本当あの子は可愛かったですよね。もうなんかおかんに噛まれるわ、母乳もらえへんわ、本当本当大変でしたよね。栗次郎ね、松坂さんと今頃一緒に住んでるんでしょうね。いや感動ですね、あれはね。サバサブロなんか同じバイトついてるで。まあ、あとサバロクだけですね。もうサバロクだけ、ブルーサファイア。まあ可愛いですから。栗次郎くんね、本当懐かしいですよね。まあでも、まあいろいろね、まあ YouTube とか TikTok もそうなんかな。まあ動画はいろいろ残ってるんでね、昔のやつ見ていただけたら本当いっぱい出てきますよね。松坂さんとかなんか振り返ると可愛いですけどね。サバザブロも可愛いですよ。サバザブロ茶はサバロク、サバロク、サバロク可愛いのにな。なもらわれたいのにな。でもブルーサファイアってなかなかいないんですよね、結構。なので珍しいし人気なんですね。今体にベドベドについたエナジーバイト、砂がついてさらに訳がわからないことになっておられるサバロクですね。あんこちゃんとかあみちゃんとかあずきちゃんとか残ってもらってもいいですけど、まあケージは分けて住んでると思いますよ。たまには一緒に遊んだりしてるんじゃないですか、楽しそうにね。なんなんその感じ。まあエナジーバイトベトベトになって気色悪い感じになっておられますね。いやー、やっぱ人数が減ると本当早いですね。あずきちゃんとサバロクが帰ったらあともうクリザボローとあんこちゃんで終わりですよ。早くもね。じゃああずきちゃん帰りましょうか。はい、ねえ、ねえ、
まあ、あと6匹減ったら3枠はでも決まるかも、決まる可能性ありますよね。サバロクが帰るで、なんかいろいろ砂ついてるけど、ね、ネクストハムスターは白ですね。あんこちゃんですね。あんこちゃんもね、もらわれる可能性ないことはないと思うんですけどね。あんこちゃん出てこないですね。今こっちの栗三郎が先に出てきましたね。栗三郎も色が地味なんでね、もらわれるんかね。若いですよね。体もちっちゃいですね。ブロッコリーはちゃんと食べてますね。アワボールも食ってますね。エナジーバイトを食べたかったら俺こう連れとくからね。まだピカピカのツヤツヤの毛してますけど、やっぱサバロクだけになっちゃいましたからね。サバの称号を受け継いでるのはね。栗の称号を受け継いでるのは栗三郎と栗次郎。いずれにしてもなんかこうあれですね、栗、まあ、残るとしたらね、新しく迎えたハムスターと繁殖させないと。栗三郎なんかイケメンなんでね、こうみかんちゃんとかプリプリプリンちゃんよりね、若いメスの方がいいと思うんで。まあ白いハムスターまとめ買いしてっていうのを今考えてるんですけどね。まあそうですよね、
まあでも初心者の方でも初心者の頃はいろいろね、分からないこといっぱいありましたけどね。まあハムスターはね、そこまで買うのもハードル高くないですからね、言ってもね。まあ金魚より買うん簡単だと思いますね。まあそこまで熱くなくて餌だけやったら回し黒は回して楽しそうにやってるんで、まあ人間にも懐かないですし金魚はねいろいろブクブクとかつけなあかんし大変ですけどね。ハムスターブクブクいらないんでね。クルーザブロめっちゃ元気ですね。あんこちゃん怒りすぎやな。あんこちゃんさっきからずっと怒ってますね。クルーザブロ可愛いですよ皆さん。いかがですか。一家に一台、一家に一匹ハムスターがいたらね。まあ、日本からうつ病患者が 50% 減りますから、はい、ですよね。まあ近所で言うたら水槽が40度とかなってもだらなっても誰マイナスは大丈夫らしいですよね。マイナスにはならないんでね、水の中なんで。うちの金魚もねタライの中に住んでたんですけど、氷バリバリ張ってましたけど普通に生きてましたね。でも多分40度とか50度とかの熱湯だとやばいと思いますね。まあ、ハムちゃんも同じですかねめっちゃ怒ってちょっとあんこちゃんちょっともう怒りが収まらないらしいんで今日は外出なしということで。はい、クリザブロもじゃあ買おうかな。はい、これでもう子供終わりですよ、今日は。今までだいぶ時間使いましたけどね。今から大人ハムスター行ってみたいと思います。ゆうこさんです。あと出してほしい人はクリオかな。クリオが出してくれアピール。
これはね、すぐ脱走するんでちょっと閉めときますね。エクリルです。こちら偉大なるファーザーですからね。ファーザーハムスターですからね。偉大ですからね。まあ偉大な感じ全くないですよね。アンゴちゃん出てこなかったですね。ご自愛の雨です。まあクリオくんも人気のないカラーのノーマルのボサボサの出来損ないみたいな感じですよ。でも子供もいっぱいいますしね。なんなんですかね。まあ可愛いちゅうたら栗次郎とか栗三郎の方が可愛いような気もしますしね。なんなんですかね。さくらちゃん暇だね、行きますか。さくらちゃんちゃうわ。ゆうこさんじゃあ暇だね、行きますか。今日はなんかポジションが逆やね。クリオ先輩元気なのはいいですけど、ゆうこさんとこ行ったらまあそこをやられる感じだと思いますね。クリオ焙煎はなんか一人でゴーゴーしてますね。兵庫県にね、むっちゃ難しい名前の思想詩っていう詩があるんですけど、思想詩は何だかな、あわ漢字のあわとなんかですよ。あれ読める人ほぼいないですね。
思想史。あれですもん、知らなかったですね、全然ね。あ、それそれ、穴書いて泡書いて思想史、あんなもん誰が読めんねんって話じゃないですか。そんなんでよう詩になるなっていう感じで、もっとなんかファンキーな名前にしたらいいんですよね。穴書いて栗書いて泡書いて思想史とか言われても、もっとなんかファンキーな、なんかこう一応日本語は日本語にしてはしたらいいとは思いますけど、クリオの55はやっぱいいですね。クリオ氏とかユウコさん氏とかにしたら、まあクリオもね超有名になったらね、もしかしてバレンスの住んでる丹波市もねクリオ氏になるかもしれないですよね。経済効果がでね、まあ豊田市になったようにクリオシティみたいな。丹波市はねもう全然なんでね、もう産業もないですしね、まあ過疎なんでね、なんか一発丹波市も頑張ってほしいですね。まあお隣の丹波篠山市、丹波篠山市もう夕張市みたいになんかもう破産寸前みたいですね。まあいろんな兵庫県にもそういうのもいっぱいありますから、名前を変えたらいいんですよね、ファンキーな名前にね。でも明石市のあのね元市長みたいになんかもうパワーハラスメントを繰り返すのもやめていただきたいと思うんで、まあ地方創生難しいですけどね。まあ兵庫県なら姫路とか神戸とかやね、もうブランドなんでいいんですけどね。まあ豊岡とかもコウノトリがいたりとかして、まあ城崎温泉とか有馬温泉とか、まあ、有名どころは結構あるんですけどね。まあバルデスもね、まあ丹波市をねハムスターで有名にしていきたいと思いますね。ゆうこさんの名前は、ゆうこさん
ゆうこさんとかきぬこさんとか、あんまり覚えてないですけど、まあでもゆうこさんは本当長生きしてて、今年の12月ぐらいだと思うんですけどね、まあ誕生日、2歳の誕生日になると思うんで、まあクロノちゃんは10月に誕生パーティーしますけど、ゆうこさんもね12月ぐらいに2歳になると思いますんで、楽しみですよね、誕生日会ね。クロノちゃんの誕生会は本当に盛大に行われましたよね。クラムちゃんちゃうわ、メイプルちゃんね、メイプルちゃんの2歳の誕生日はもう本当皆さんにいろんなものをいただいて、むっちゃ盛大に行われましたけど、すぐ死んでいくっていう意味のわからないことになってましたけど、クリオ君が出してくれって言ってるんで、ちょっとクリオ君を出してみますけど、クリオ君ユゴさんいるから、ユゴさんやめた方がいいんじゃん。クリオユゴさんは最強キャラやから、多分喧嘩になると思うで。なんじゃお前は、お前はどこの組のもんや。いや、あの僕はちょっとあのちょっと来ただけです。あ、すいません、ゆうこさん、僕ちょっと来ただけなんで、お前はどこの組の、みゆるちゃんも愛されてましたよね、本当にね。クリオ君、ゆうこさんと久しぶりの対面ですけど、ヤドカリハウスに、クリオ君無理やと思うで、ミラードさんどうもです、クリオ&ミズコットンです。クロ君、もちこさん無理やで、マジコさんはね最強キャラなんでね、まあ無理でしょうね。ミズコットンとクリオです。じゃあクリオ借りましょう、はい、珍しくみかんちゃんがダサダサアピールしたんで、オレンジちゃんですね。いや、子供たちが減ってくるとね、大人ハムスターの出番も多くなってきていいですよね。みかんちゃんもエナジーバイトでも食ってね、
まあ、みかんちゃんもお母さんですよね。松坂さんでのお母さんですよね。まあ今は現地でやってますね。メイプルちゃんは本当ねえ、まあ病気もしなかったですしね、病院一回だけなんか目薬さしてもらっただけでもう元気でやってましたよね、本当にね。全然病気とかならなかったですしね。メイプルちゃんの兄弟たちはあんま覚えてないですけど、結構いたような。気はしますけど。あ、でも今日ねブルーサワイヤの男子3匹もらっていただいた方はまあベテランな感じだったんで、はい、ほんと良かったですよ。まあ、あとノーマルが5匹とブルーサワイヤ1匹残ってるんでね、まあ皆さん欲しいが取られたら、まあノーマルなんでなかなか見つからないかもしれないですけど、でみかんちゃんあれです、みかんちゃんですよね。みかんちゃんエナジーバイトを食べる、ね、みかんちゃんちょっと爪切られて、爪なくなったんだ。爪むっちゃ短くなった。いやでも老衰で死ぬのがいいですよね。なんか90歳ぐらいになってね。メイプルちゃん今のあれですよね、あのさくらちゃんじゃなくてもちこさんか、マチョコさんなんかももうだいぶちっちゃくなりましたよ。老衰してますよ。さくらちゃんは兄弟ですけど、まあがんになって、まあ、治療してるわけですけど、マチョコさんは老衰してますね。クラムちゃんもね、ちょっと目の方があんまり体調良くないんで、おゆうこさん、行かれますか。
クロムちゃんです。クロムちゃんスタンバイしてたんで連れてきました。クロムちゃん目の調子があんまり良くないんでね、今日はさくらちゃんの飲んでる抗生物質飲んで目薬さしてんで、さしたんですけど、で爪切って床材はそうですね、もうハムスターが潜れるぐらいいっぱい入れた方がいいと思いますね。あれですわ、ハムスターバランスフード、ハムスターバランスフードプロ使ってますね。まあおやつはこの最強のおやつですね、プロテイン味バイトで、ね、これ高いですけどね、700円とかぐらいしますけど、まあ、これでビタミン補給とか、まあ餌はもうぶっちゃけ何でもいいと思うんですけどね、まあうちのハムスターは野菜、ブロッコリー、人参、レタス、キャベツ毎日食ってますね。んですね、ちょっとなんか良くなってるような気がしますけどね、なんかこうデジモンみたいな感じになっちゃってるんでね。ラムちゃんちょっと、はい、ラムちゃん場所的にちょっと移動していただきたいですね。みかんちゃん帰ります。さくらちゃんです。ありますね、バラダスも脱走して夜中足元になんかいるなと思ったらハムスターいたとかね、ありますよね。だからじゃあ暇だね、食べられるうちはねまだいっぱい食べてね、頑張ってほしいですね、ほんとね。
エナジーバイド最強ですからね。今日もね、薬いっぱい乗ったんで、なんかなんか次は一応2週間後で27日にはなってるんですけど、もうでもね、だいぶもう幹部も小さくなってきたんでね、まあ今から薬ぬりぬりしていって黒くなって死んだ腫瘍をね取り除きながらやっていったら、もう次ぐらいにはもう終わるんじゃないですかね。さくらちゃんは1歳1歳半ぐらいですかね。まあ、なかなかね、年いってくると手術も難しくなるんで、まあ黒豆ちゃんなんかは全然元気にしてますけどね。まあこのパターンはね、お腹に水が溜まったりとかね、そういうパターンもあるんでね、まあさくらちゃんは言っても体の外に腫瘍ができたんでね、まあこれから黒豆ちゃんとか優子さんとかね、まあ栗尾もそうですかね、まあどんどんなんか病気になってがんになってしまうパターンか、老衰して黒豆メープルちゃんみたいになっていくパターンかですね。クロちゃん、その位置的に逆になっていただければ嬉しいんですよね。ゆうごさんは出ましたっけね。あと誰が出てないかもう分かんなくなりましたね。プリプリプリンちゃんとかバダコさん、バダちゃんとかですかね。じゃあさくらちゃん変わりますかね。さくらちゃん、ね、あんまり長い間ね、なんか食べます？今種とか
モリリン、モモリンさんどうです。ロースインもでもメイプルジャー水、うん、なんかどんどんちっちゃくなっていって、まあ安らかですけど。まあがんにあって死んでもまあ辛いですよね。これはじゃあ位置変更しましたね。じゃん、まだ暇とね、お食べになられると思いますんで、追加で甘いものも行かれますか、お食べになられますか。エナジーも食べていただいてですね、目の方はちょっと良くなってるような気がしますけどね。もぐもぐさんどうもです。ありがとうございます。あと誰ですかね、プリプリとモチコさんじゃないか、プリプリとモチコさんとバターちゃんぐらいですかね。サバザブローまでできてないかな。さくらちゃんはなんか暇だね、食べてるんかな。
まあでもだいぶねちっちゃくなったんでね、本当良かったですよね。腫瘍がちっちゃくなって、バラスもぬりぬりしてるんですけどね、薬ね、だいぶちっちゃくなりましたね。まあ黒くなった部分は薬ぬりぬりしてどんどん取れていって、そのピンクの部分はまた大きくなっていくんで、またレーザーでみたいな感じなんでしょうけどね、何回も何回もやったらねしんどいですからね、さくらちゃんもね。こんな感じでね、だいぶちっちゃくなりましたよ。むっちゃ怒ってる。むっちゃ元気になりましたよ。むっちゃ警戒音出してますね。元気いっぱいやな。さくらに、はい、エナジーバイト食べる。病人とは思えないこの元気さですね。だいぶ慣れましたよね、本当ね。耳もね、バルデスが薬ぬりぬりしてたら耳ももうすぐピーンってなるんじゃないですかね。いや楽しみですね。ウリさんどうもです。だいぶちっちゃくなりましたね、ほんとね。よかったな、さくらちゃん。帰りますか、ね、まだいますか。もう耳独立してるやん、な、よかったよかった本当にね。あったかい、プリプリ、皆さん大好きプリプリです。今日も元気やな。
ブルブルいっぱい食べてな。エナジーバイトは牛な、はい、ブルブル喉ハゲてるけどな。ブルブルなんか知らんですけど喉がハゲてますね。まあ可愛いプリプリですね、相変わらずね。クロノちゃんはもう変わりますか。あと大人のハムスター誰が出してないか分かんなくなってきましたね。やっぱ焼き心地がいいんですかね。こちらは、誰だ、バターちゃんかな。こちらはマーガリンバターちゃんですね。ブリブリがなんか挑戦してますね。プリプリは何に挑戦してんの。プリプリなんか挑戦してますね。エナジーバイト食べたいことに挑戦してんの。食ってますね。こちらはマーガリンバターちゃんですね。バターちゃんも子供産んだらね、いいのにね。まあ、暇だね、食べたりしていただいてね。サバザブロまだかな。みかんちゃんは帰る感じ。
ミキティさんのです。こちらはマーガリン、バターちゃんですね。こちらがプリプリプリンちゃんですね。まあ二人とも可愛いイエローハムスターだっちですね。じゃあプリプリ見といていただいて、バルダスちょっと外してください。ブリブリ帰った。こちら誰でしたっけ、バターちゃんか。バターちゃん何を求めてんの。あとは誰ですかね、サバザブロマチコさん。まあとりあえずね、子供たちが3匹も減ったんでね、本当負担も減りました。よかったですよ本当にね。あと6匹いるんで、まあ早くね里親が決まったらいいなと思ってます。いや身軽になりましたね本当ね。まさか今日3匹もらっていただけるとは思ってなかったんでね。サバゴロ、サバエモン、ブリオ、その3匹が旅立っていきましたね。じゃあプリプリとみかんちゃん帰りまして、あと最後にサバザブとできますね。
じゃあみかんちゃん、バターちゃんか、帰りましょうか。サボザブ。ゆうこさん、ゆうこさん、じゃあちっちゃくなりましたね。もっちゃん、マジコさんにじゃあちょっとエナジー与えて、サワザブロにもエナジーホワイト与えますね。いや、バラダイスは白いハムスターをまとめて10匹ぐらい買おうかなと思ってるんですけどね。全然太らないですね。若い頃はね、お腹ちょっと出てましたけど、今はもうなんか全然ですね。こちらは今日のラストハムスターのザブローですね。サワザブは相変わらず元気でやってますけど、なんていうかメスに興味がないんだかモテないんだかわかんないですけど、マイペース感はなはだしいですよね、本当ね。もじこさんはエナジーバイト食いすぎてテンション上がってきましたね。
テンション上がってからの暇だね。ガンガン食べていただいてね。サバダフムさんね、なんかいまいち感のあふれるハムスターですね。サバザブロくんね、練習しないとできないですね、やっぱね。じゃあマチコさんはちょっと練習してるかな、サブザブロ。マジコさんはもう子供は産まないと思うんですけど、サブザブマジコさんはいる。ちょっと絡んでみる。練習がてらにね、サブサブともちこさん練習になってんのかな、これ。さんめっちゃ怒ってるやん、サブザブロ。キュキューって言った。サブザブロ、いつの日か子供に恵まれたらいいですね。クロノちゃんが再チャレンジですね。サブザブロもいらんことせんねんからもう帰れますよ。クロノちゃん再び参上されました。いや、偉大なる黒豆ちゃんですね。暇だね。またいちえみさんどうもです。今日は TikTok もやってますよね、黒豆ちゃん。また暇だな集めしてされてますね。
そうですね、ちょっとよくなってると思いますね。さくらちゃんの抗生物質飲んで目薬さしてるんでだいぶ効いてるとは思いますね。さくらちゃんもよく薬に耐えてますよね、本当にね。レーザー当てられて麻酔かけられてよく頑張ってますよね。まあ言うてもねえ、クロムジャムもええ年なんでね、まあちょっと病気になる前からちょっとちょっと抗生物質飲んだりねえしたらいいと思いますよ。まあバタコさんなんか何にも結局できなくて終わっていたんで、それを思ったらね、今のうちからちょいちょい薬飲んでねやっていった方がいいですよね。リチウムさん4600円ありがとうございます。今も千恵美さんは入院されてるんですか、もう退院されてるんですかね。まあ仮に入院されていたとしてもうこの時間ですからね、本当はありがとうございますとしか言いようがございませんけどね。あ、退院されてるんですね、よかったですね。今日は朝はエモンとさなんかブルーサファイア3匹旅立っていったんで、あとベイビーたちは6匹になりました。最初15匹いる時はどうなるかなと思いましたけどね、今日3匹旅立っていってあと6匹になりましてね。まあバラスもちょっと荷が下りた感じですね。だいたいこの時間で全員移すことができまして、こちらは、もちこさんですね。ラムちゃんね、まあ、とりあえず10月の誕生日まではね頑張っていただいて、まあ、
でも見た感じそんなひどいこともないですし、まあ元気いっぱいですけどね。目がちょっと腫れてるんで、まあ抗生物質飲んでちょっとはねマシになりましたかね。まあ、ちょっとはマシになりましたよね。一味さん5600いいなありがとうございます。ブラムちゃんとお嬢さんは暇だね、食べまくってますね。おいちえみさん6500いいね、ありがとうございます。
ムジャムも2回目出てくるようになってよかったですね。子供がいっぱいいた時はね、2回目はなかなか出てこれなかったんでねよく食べてますね。あと6匹どうなるかですね。見つかるんですかね、それとも。まあ7月いっぱいですから、まああとまあ2週間ぐらいですけど、どうなるんですかね。あと半月ですね。でも本当今日3匹もらっていただいたんでね、本当助かりましたよね。まああとインスタグラムのまっちゃんまっちゃんさんが2匹もらってもらうんで、まああと実質4匹ですね。まあ、あとはもうサバ6以外はノーマルなんで、ノーマルもね、かわいいんですけどね、なかなか人気がなくてね、これがね、って感じですね。スズリグッズ増えたかな。まあ明日日曜日なんで、ちょっといろいろ整理してスズリグッズ増やしたり、動画の方もまとめたりとか、いろいろやっていきたいと思いますね。もう今日はもう久しぶりに大阪行ってね、めっちゃ暑かったっていう感じでしたね。なんちゅう暑さやねんっていうね。さくらちゃんコストね、1回目が1万6000円で、2回目が8000円、2万3万分かってますね。ベリーハイコストですよ。まあドルで言ったら3万円ということは30ドル、30ドル、300ドル、3000ドル、$3,000ぐらいですかね。US、US でね。もう今日疲れたんで、じゃあそろそろ。出ますね。じゃあクロメちゃん帰りましょうか。さあ、ゆうごさんも帰る。ゆうごさんちゃんは、もうちょくさんも帰れますか。
あとはミミちゃん戻して、みみちゃんです。みみちゃんおかえり。まあ今日はこんな感じですね。それでは皆さん、また明日。 See you tomorrow。